平成25年中に全国で発生した住宅火災はおよそ1万3600件。この火災で亡くなった方は997人に上ります。また、住宅火災による死者のおよそ 70% は高齢者で、死亡要因の 56% が逃げ遅れによるものです。今後、高齢化に伴い、さらに死者数が増える恐れがあります。また、火をつけっぱなしにしてコンロの前から離れてしまうケースが多く見られるので、調理中は絶対にその場を離れないようにしてください。火災が発生したことを警報ブザーや音声で知らせる住宅用火災警報器、消防法及び各市町の火災予防条例により、すべての住宅に設置が義務付けられています。住宅用火災警報器は、普段寝室として使っている部屋に取り付けることになっています。また、寝室が2階にある場合には、階段にも取り付けなければなりません。このほか、台所など火を扱う場所にも警報器を設置しておくと安心です。住宅用火災警報器を設置していたことにより、火事を早く発見でき、被害を最小限にできた事例が、平成26年中、県内の消防本部から12件報告されています。2階の寝室で就寝中、階段に設置してある住宅用火災警報器が鳴ったのでドアを開けると、階段と廊下に煙が充満しており、出火箇所へ水をかけて消火したものや、就寝中に警報音が鳴り、確認すると、電気ストーブと布団が接触しくすぶっていたので、急いで消火した事例がありました。どちらも就寝中ながら住宅用火災警報器を設置していたことにより大事に至らなかったものです。住宅用火災警報器を設置していることで火事を未然に防ぐことができたり、また近くに住む人が気づいてくれたりすることもあります。住宅用火災警報器にはメンテナンスも必要です。住宅用火災警報器の電池の寿命は10年程度と言われています。まず電池が切れていないか点検ボタンを押して確認しましょう。中には電池切れ、故障を音声や光などで知らせてくれる機種もあります。取扱説明書をよく読んで使用しましょう。また、住宅用火災警報器にホコリが入ると誤作動を起こすことがあります。時々清掃することをお勧めします。まだ住宅用火災警報器を設置されていない方は、命や財産を火事から守るためにも必ず設置しましょう。